はい、どうも、ハッキョレ TV です。はい、ゆりやさん、さっきね、多分料理の、動画を上げたと思うんですけど、今回ね、実際言うとね、旅館なんですよ。はい。で、旅館で、まあ僕ね、今日、泊まる部屋、こちらになります。いいです、泊まらないですよ。泊まらないですけど、はい。まあせっかくね、来たんで、まあ旅館もちょっと、部屋も紹介しようかなと。どうですか？僕あのね、トラさんが大好きなんですよ。皆さん多分、男はつらいよシリーズとか見てると思うんですけど、僕大ファンで。で、僕ね、旅行に行くんだったら、絶対旅館泊まるべきだと思うんですよ。まあ、ほら、今、ね、ホテルとかだと、こう、ベッドが並んだり何ってあるんですけど、もうね、旅行に行くじゃないですか。はぁ、って疲れて、で、ここに腰をかけてからの、パチンってテレビをつけて、で、とりあえず疲れた体、旅行で疲れた体を、あーって、これなんですよ。旅行の醍醐味っていうのは、これなんですよ。ね。で、皆さんね、ここ薪の話なんですけど、ちょっと見てください。どうですか？ザ、いい意味での、こう、自然がいっぱいあるっていう、ね、田舎ならではの、ね、この感じなんですけど、ここでね、例えば、まあ僕、タバコ吸ってないですけど、例えばね、タバコが好きな人とかったね、まあタバコ吸っていいのか分かんないですけど、ね、例えばこういうちょっとね、灰皿とか置いてこうやって、わーってこう見るのもいいし、ね、あとはまあね、失恋しちゃったりとかする人は、黄昏の気持ちでね、こうちょっとね、南国だーしね、こうやって見る感じがね、やっぱすごいいいんですよ。分かんないかな、現代っ子には。まあ、僕はね、トラさん好きなんでね、もうね、こういう景色を見たりすると、もう一人で泊まりに行きたくなっちゃう。はい。じゃあね、皆さんね、ぜひ、牧之原に来るんだったら、某有名ホテルとかに泊まるよりも、絶対こういうね、旅館に来た方がいいですよ。で、なんせ、料理いっぱい出してくれるんで。でね、もう料理がいっぱい食べさせてくれるっていうので、もう料理がね、こう、もうてんこ盛りでこう来るんですよ。それがまたね、もう本当ありがたい話。さっき僕いっぱいいただきましたけど、明日の朝ぐらい持ちますもんね。はい。でもうお腹パンパンになっちゃったんで。はい。という感じでね、ちょっとね、せっかく、まあ、来させてもらったんで、こういう感じでちょっと旅館をね、中をこう、紹介させていただきました。風もすごい通るんでね、皆さんね、ぜひぜひ、ね、牧之原に来た際には、ね、こちらの方に、来ていただければと思います。いやちなみにね、チーズがおかげだけど、ここはね、さっき、前の動画でも説明した八星さんなんですけど、ほら、まあ、こういう感じで、静波海岸もここにあるんで、ね、こう出て、うーんってて、で、こう、あそこはもう海岸なんで、あそこじゃないか。どっちか向こうって言ってたかな。まあ、とりあえずでも、海があるんで、まあ、これを見て、ね、まあ、わからなかったら現地の人に聞けばいいんで、ね。まあ、とりあえず、ぜひ、ぜひ、旅館ご宴会八星さんに、ぜひいらしてください。ってな感じで、TV 終わりたいと思います。風がめちゃくちゃ気持ちいいです。それでは。